ギャラリーのロペコです。こちらは流体文字の刺繍が入ったデザインで、くるみちゃんのキーケースが3点と桜猫の石獅くん1点です。大きな石獅くん、こちらはお耳がカットされてる桜猫、大きく笑っています。そしてお腹には福の字の刺繍、背中には竜もいます。流体刺繍のこちらの意味は金運です。説明のタグがついてるので贈り物にもいいです。キーホルダータイプの金具、キーケースは496番で詳しくご紹介します。今回この本体部分が今までよりも少し小さいサイズになっていますが、内側の二重リングを小さくしているそうです。鍵の番号が見えないので防犯上も安心で、紐がついてるのでバッグにセットしていただくと鍵が迷子になりません。こちらは着ぐるみを着たくるみちゃん、そしてここ刺繍が入っています。流体文字の刺繍はこのようにタグがついていて、意味も書いてくださってるので贈り物にもいいです。そしてくるみちゃんの逆面は黒猫ちゃんとクローバー、本体の内側です。生地が使ってあります。番号497番。498番。皆さんこんにちは、あたちこがめちゃんです。